みはるです。今回もですね一枚絵を描いていくんですけども、まあいきなりなんですが、皆さんはねやる気がなくて病んだりすることってありますでしょうか。まあ私はね絵を描いてる上でこういうこと結構あるんですけど、まあ俗に言うスランプですよね。思い通りのね絵が描けなかったりとか、なかなかね評価がされなかった時とかに、あもうなんか私の絵なんやろうみたいな感じで病んだりとかね、まあイライラしたりとかすることがあるんですけども、まあ今回もね絶賛ねスランプに入りかけているので、まあそんなね自分の心を和らげるような優しい絵を描いていこうかなと、モリモリしていこうかなと思います。はい、でまあ使っていくのはメディウムさんですね。もう私の作品8割以上がこのねモリモリアートで、青色がかなり多いんですけども、まあ今回もねやっぱりなんか心を癒すとか優しい感じのイメージって、もう私の中ではブルーが多いんですよね。このブルーからの水色からの黄色のグラデーション、なんかこれを見てるだけでね結構落ち着くというか、まあ皆さんもねそういう自分が好きな色とか落ち着く色っていうのがねあるかなと思うんですけど、まあ私の場合は青なので、まあ青をねメインで置いて、でまあ大好きな雲を描いていきますよと。やっぱねそういうスランプに入ってる時とかって結構イライラしがちというか焦りがちなんですよね。こうしなきゃいけない、ああしなきゃいけないっていろいろ考えちゃったりもするので、まあそういう意味もね含めてこのねモチーフで描いている標識を時速 3.1 キロにしました。まあどういうことかっていうと、本来はね20キロ道路40キロ道路とかあるんですけど、まあ 3.1 って人間の徒歩の中でもかなり遅い方なんですよ。だいたい 3.5 から5キロぐらいが、まあ、歩くスピードって言われてるので、まあ、3.1 ってかなりゆっくりね歩いた速さなんですけど、まあ、それぐらいねゆっくり歩いてもいいやんみたいな、この道路はゆっくり歩くための場所よっていう意味も込めて 3.1 キロにしました。まあ、なんでね 0.1 なのかっていうと、まあ、その方がね響きがいいかなと思ったからです。別にね3キロ道路よりも 3.1 の方がなんかかっこいいなということで、今回のモリモリアートこちらで完成です。まあ、皆さんもね今もし何か詰まってることとかあれば、まあ、ゆっくり歩いてね自分のペースで頑張っていこうという意味も込めてみました。じゃあ他にもねたくさん動画上げてるのでよかったら見てってください。じゃあバイバイ。